呪術師なんだ。不平等な現実のみが平等に与えられている。強くなる。そのためなら何だって自分の良心に従って人を助ける。全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺の性別の知らずめぐみなんて名前の父、今もどこかでのうのうと生きている。悪人が嫌いだ。感じする。一丁前に息をしやがる。地獄、人間の負の感情が呪いの源になる。強くなるんだ。そのためなら何だって。俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父、今もどこかでのうのうと生きている。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。不平等な現実のみが平等に与えられている。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性、一丁前に息をしやがる。全部払えたか。知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。平等な現実。気を失ってた。因果応報は
道ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。全部払えたか。自分の良心に従って人を助ける。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。全部払えたか。一度ではない。悪人は待て。ハンターになったんじゃ。疲れた。不平等な現実のみが平等に与える。強くなるんだ。そのためなら何だって。自分の良心に従って人を助ける。不平等な現実のみが平等に与えられている。全部払えたか。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。ハンターになったんじゃ。自分の良心に従って人を助ける。疲れた。俺の性別も知らず恵みなんて名前をつけた父親は今
今もどこかでのうのうと生きている。やってやる。人間の負の感情が呪いの源だ。不平等な現実のみが平等に与えられる。